はい、本日はサンバーですね。サンバーの方の室内灯の方を、改善していきたいと思います。で、ドアセンサーに対して、ランプがつくものと思ってたんですけど、ランプ引っ張ってみるともう電源しか来てないですね。で、ドアセンサーに対して反応させるような形にしたいなと思いますので、スイッチのところの配線に、室内灯を新たに追加して、LED を光らせるような感じにしていきたいと思います。で、ドアセンサーですね。こちらの方が、配線チェックしてたんですけど、ここの導通が本来あるんですけど、もうないのでドアセンサーも壊れてますね。で、かつ、これが室内のコネクターなんですけど、端子が錆落ちかかってるんで、もう外して、ギボシですね、こちらに変えてます。で、こちらの方はちゃんと反応するのは確認してます。ですんで、作業としては、ドアセンサータッチスイッチですねの方を、よいしょ、これですね、新品買ってます。まずはこれに変えて、これですね、ドアセンサーをこちらの方に変えていきます。で、かつ、室内灯ですね、ここら辺に、これが Amazon さんで購入してた LED ですね。これが余ってましたんで、ここら辺につけて室内灯の代わりにしようかなと思います。では早速作業スタートしていきます。ここに押さえるところですね。ここに引っ掛けるプラスチックが上下にかかっているので、これを外していきます。
はい、次に配線の準備を行います。LED の方ですね。こちらの方に、コネクタ関係付属品入ってます。で、付け替え、室内灯とかの付け替え用ですね、ついてますので、このままでは使えないので、延長するケーブルにハンダ付け、ここの部分ですね、ここの部分カットしてこっちに、ハンダ付けしたいと思います。では早速作業をスタートします。次に LED を固定する土台ですね。これが、こんな感じ、予定ではこんな感じにしようかなと思うんですけど、でこれだと、ここのスライドするとこですね、これがこんなに長さいらないので、固定するところの幅見たらちょうどここら辺まででよかったみたいなので、これはこのままカットします。
ちょっと形を整えます。はい、室内灯ですが、ここですね、後ろのここら辺にこんな感じでつけようと思ってます。こんな感じですね。で、これを外してここに固定したいと思います。ですので、そこで外すにはリアのこちらですね、これをまず外していきます。こんな感じで取れますので、これを固定していきたいと思います。こんな感じです。こんな感じで固定しました。これ下地につけていきたいと思います。 LED も固定します。基本的にはワッシャーで挟むような感じですね。リアのランプですね、外した分復元していきます。